今回ご紹介するのはフェラーリ488スパイダーです。外装色はロッソコルサで情熱的な赤が視線を釘付けにします。内装にはロッソフェラーリが採用され、スポーティーかつラグジュアリーな空間を演出しています。LED 付きカーボンファイバー製ドライバーゾーンは車の操作性を高めるだけでなく、未来的なデザインがドライブを特別なものにします。またハイファイプレミアムシステムが装備されており、どんな道でも臨場感あふれるサウンドを楽しむことができます。フロントサスペンションリフトシステムはさまざまな路面状況に対応し、安心感をもたらします。この488スパイダーはパフォーマンスと贅沢さを兼ね備えた1台で、運転するたびに新たな発見と喜びを感じさせてくれることでしょう。